ドッキリ失敗したから、もう一返したら家でした。ヘクシュンヘクシュン大丈夫、オスじゃないからカルピス好きだと思って入れた。ネット上はかわいそうな妻だなと思われてる。ざまって思ってるよ。思ってないよ。なんでじゃあみんなに好かれてるかにら。兄じゃねえよ。あ、もう入れてくる。いけいけんけどこれはいけん。